親指を畳みます。この三角形を、三角形のところをこうきれいに折っていきます。で、ここのところでまた三角形を折っていきます。きれいな三角形を作って、ここまで来たらここは普通に折って大丈夫です。で、お太鼓の部分がにお太鼓の部分に折れ目がつかないように畳んでいきます。三角の部分をこうして合わせていきます。で、このまま縦押しにこうやって入れるか、こうお太鼓が綺麗になっているのでこれで OK なので、このまま縦押しに入れるか、まあ普段使いならこのままだと収納があっていうのであれば畳んじゃっても箱を開いただけとかならいいかなって感じです。で、それがあれなら本当に普段使いならもうここを折り曲げないようにハンガーにこうやってハンガーにかけておいても大丈夫です。